はい、ゲームコレクターの酒館です。チャンネル登録よろしくお願いします。今回のゲームコレクター酒館のファーストテイクは、最近ね、ファミコンソフトをやる際にはこう順番にね、発売順にやり始めているんですけども、まあ任天堂は当然あって、でハドソンナムコさんに言ってきて、今回初めてですね、ジャレコ、はい、エクセリオン、まあ他のやつやったかもしれないけど、じゃあとりあえず発売順にやってからね、ちょっとジャレコタイトルやっと出てきたというところです。あ、ということでリセット。さてエクセリオンですけども、まあ下手なんだよな。とりあえず操作方法を把握。 A ボタンがシングルビーム、 B ボタンがデュアルビームで、シングルビームは連射が効くんだよね。連射が効く代わりに右下の数字がどんどん減っていくんですよ。で敵に弾を当てるとその右のストックが増えていくんですよ。でなんだっけ、デュアルビームは単発なんですよね。ピンピンって、でその代わりストックは減らないと。で8ステージあって、4ステージ行くとなんかボーナス面かなんかあんのかな。ということで頑張ります。頑張れたら、こうやってね、増えてるか減ってるかっていうと、まあ微妙に減ってるんだけど、まあ、こうやってたまにこう逃した。バランスよくね、弾を出せればちょっとはうまくいくのかな。ブナブナブナ、これ苦手なんだよな、昔からこう、うわ、左右が微妙に、あれ倒したかったな、くわ一気やられた、くそ、あれこれ2面かな。まあ、とりあえず2面来たから良くないんだけど、まだよし、危ない危ない危ない、やばいやばい、ここにいると弾が見えないんだよな、弾が見えないやば、よし、危ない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 、あいつなんか出る条件あんのかな、なんか隠したらだよね多分2回も出てるけどあ、これ3面ってことかな。よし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 、やっぱ今自分がどこにいるかよく見失ってる。あ、いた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 、いやいやいや、よしよしよし、おー、ぶなぶなぶな、キャーキャーキャー、あ、こいつ何発か当てなきゃいけない、あー危ない危ない、やべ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 、あれ、おっ、危ない、まだいいのまだいいのいや知ってたけどさ知ってたけどさ、いや知ってるけどさ、知ってるけどさ、あんまりここまで来たことないんだよね、はっきり言って。あ、よし、これはもう一気に行くぞ、もう最後の一気だと思って全力で
当たんねえな。よし、お、おお、どうやんだっけ。いやもう覚えてねえよ。覚えて、覚えてないけど、まあまあ、そっか、こっちか、間違えた、こっちでよかったんだ。あ、全然当たってねえよ。なんでなんでなんで。そうだよな、 A ボタン押せばよかったな、最初から。慣れてないんだよもうこの面のボーナス。ギャラがならまだしも、こっちは覚えてないんだよ。いやー、全部 A ボタンでいけよかったな。これ5個目のステージだよね。いやお、じゃねえよ、うるせえよ。あ、また、またまた。あ、まだ1手あった。すごいな。多分ね、あ、しかもまた変わった。多分僕史上最高ステージかもしれない。ここまで来た覚えはない。あんまりパターンが変わった気がしないけど、まあまあいいや。よし。よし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 、危ない危ない、あれ、うわ。まあまあ頑張った方だと思うよ。最後突っ込む必要なかった気がするけど、多分ねここまで来たことない気がするな。ということで、あの、頑張ったということでね、その割にはいつもより時間短いな。まあいいや、とりあえずね、あの、もう、あ、でもファイナルエクセリオンとか出るんだよね、確か。まあ、まあ僕の、あの、エクセリオン最後、ファイナルになるかもしれないけどね、今回のプレイがね。まあとりあえずそんな感じで、次回もまた違うゲームやっていこうと思います。ということで、このチャンネルにおいただける方はグッドの評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。また僕に質問があったりとかね、こんな企画やってほしいっていうのがありましたら、コメント欄にコメントいただけると助かります。またね、あの、情報拡散していただけるとね、助かります。ということで、以上、さきかんでした。